いつか僕のウェスレスメに通り過ぎていた愛の絵好奇を不思議なくらいに覚えてる意味もないのになぜか不甲斐なくて泣いた日の夜にただ強くなりたいと願ってたそのために必要な勇気を探し求めていた残酷な運命が定まってるとしてそれがいつの日か僕の前に現れるとしてただ一瞬、この一瞬、息ができるならどうでもいいと思えたその心もういずれ遠くへけど僕の中で誰かが歌ったどうしようもなるほどつれつれいつだって目を晴らした君が二度と悲しまないようにで笑えるそのヒーローになるための歌さらば掲げろペースサイン転がっていくストーリーを